会ったばっか。逆難しました。逆にどちらからいらっしゃったんですか、女子たちは。大阪。大阪で男性たちは道に迷ってて、道聞いて、あ、遊ぼうってなって、朝まで遊んで、お茶漬け食べに、ここに来た。何もなく過ごしたんですか。何もなく。健全に。健全、超健全。皆さん彼氏彼女とかはいます。でも言ってない。あ、ダメじゃない。やばい、これやらない。もう打席もやらなかった。これはピー入れてピー。しかしこれまでの会話にピーがいる。昨日出会ったばっか。いや、もう偉いことになるから。